皆さん、こんにちは。50代でブレイクをして仕事もプライベートも充実している俳優の吉田鋼太郎さん。2019年に結婚を発表しましたが、それがなんと4人目の奥様となるそうです。今回は吉田鋼太郎さんのこれまでの経歴や私生活について深掘りしていきたいと思います。吉田鋼太郎さんは1959年1月14日大阪府で生まれ、東京都日野市で育ちました。吉田鋼太郎さんが今の奥様と出会ったのは2015年9月に知人が主催したパーティーでした。そこで出会った時に一目惚れをしたようです。そして彼女が銀座のクラブでママをしていることを聞くと、即座にそのお店に通い出すようになりました。なんとかこの美人ママを落としたいと思っていた吉田鋼太郎さんは、彼女が勤めている銀座のクラブに頻繁に通い詰めていたようです。俳優仲間である小栗旬さんや藤原竜也さんを連れて行くこともあったといいます。やがてその思いが実り、出会って4ヶ月後に交際をスタートさせることができました。順調に交際を重ねるうちに、奥様の方も吉田鋼太郎さんの子供が欲しいと周囲に話すようになったといいます。そしてその2ヶ月後、2016年元日にスピード婚となりました。なお挙式や披露宴は行わなかったようです。この吉田鋼太郎さんの奥様が勤めていたのは銀座高級クラブランの結城ママではないかと言われています。この結城ママは銀座のクラブで最年少でママとなったほどの有名人です。店に入ると座っただけで5万は下らない、ボトルを入れてちょっと楽しむと10万なんてすぐに吹っ飛んじゃう高級クラブのママさんだそうです。吉田鋼太郎さんはこのママを落とすために一体いくら使ったのか気になるところです。なお奥様は結婚後にお店を辞めて専業主婦になっているようです。ネット上で吉田鋼太郎さんの奥様の情報を調べてみると、韓国人なのではないかといった書き込みを見かけます。噂の出どころを調べてみたのですが、吉田鋼太郎さんの奥様が韓国人であるという明確な情報は見つからず、全くのデマのようです。ただ吉田鋼太郎さんが昔付き合っていた女性で韓国籍の方がいたという噂があるので、その話から吉田鋼太郎さんの奥様が韓国人ではないのかといった誤解が生まれたようです。いずれにせよ、吉田鋼太郎さんの奥様は岸和田出身の関西人で日本人です。美人な奥様をゲットした吉田鋼太郎さん、さぞ幸せな結婚生活と思いきや、警察沙汰となる大喧嘩をしていたようです。その日は小料理屋で食事を楽しんでいたようなのですが、ちょっとした意見の食い違いから口論となり、シワ喧嘩に発展しました。その時なんと吉田鋼太郎さんが奥様に手を出してしまったようなのです。これにブチ切れた奥様が、110番通報するからねとガチで警察に電話をしてしまいました。そして警察官が駆けつける大騒ぎに発展したそうです。この痴話喧嘩かなり激しかったようで、路上には画面がバリバリに割れたスマホが転がっていたというようなこともあったそうです。この件で雑誌の記者が吉田鋼太郎さんの事務所に問い合わせをしたところ、吉田鋼太郎さん自身も反省しているとのコメントをしていたようです。よって奥様について手を出してしまったということなのですが、吉田鋼太郎さんのこの酒癖の悪さは若い頃からのようで、これが過去の離婚原因にも深く関わってくるそうです。吉田鋼太郎さんは現在の奥様とは4度目の結婚となります。ということは過去には3人の奥様がいたということになります。ここからは吉田鋼太郎さんの3人の奥様について見ていきたいと思います。吉田鋼太郎さんの1人目の奥様は一般女性で、吉田鋼太郎さんが20歳の頃の話のようです。ただこの女性は正式な奥様というわけではなく、婚姻届を出す寸前まで行った女性でした。直前になって破局してしまったようなのですが、破局の原因を吉田鋼太郎さん自らの口で語っています。同棲中の時、違うとこでズボンを脱いじゃった、浮気現場を見られてしまったのでしょうか。20歳の頃となると今よりはるかに性欲もりもりの頃、我慢など聞くはずがありません。ただそれにしても20歳の若さで結婚しようとするのもすごいと言えます。過去にはインタビューで、自分より優れた役者に演技で負けないために次のようなことを心がけていたと言います。
とにかく人より早くたくさんの人生経験を積もうといろんなことをやりました。若い年齢での結婚もその一つだったそうです。結婚も芸の肥やしといったところなのでしょう。吉田鋼太郎さんの二人目の奥様は吉田鋼太郎さんが初めて籍を入れた女性となります。相手の女性は演劇関係の方らしく、二人の間には男の子を授かりました。ただその子供が2歳の時に元奥様が家財道具一式を持って家出をしてしまったようなのです。二人目の奥様が家出をした当時は奥様がどこに行ったのか消息不明だったようで、結局そのまま離婚をすることとなったそうです。離婚原因と言われているのは吉田鋼太郎さんの女癖と酒癖の悪さと言われています。この頃から酒癖の悪さが出てきてしまっていたのでしょう。その後二人目の奥様とは再会をして、今では食事をする仲まで関係は修復しているようです。また子供と一緒に吉田鋼太郎さんの舞台を見に来ることもあるらしく、もしかしたらこの子供も俳優業に興味があるのかもしれません。吉田鋼太郎さんの3番目の奥様に関しては一切情報が出ておらず、謎に包まれています。相手の女性は一般の方のようで、離婚原因はまたまた酒癖と女癖の悪さが原因なのではと噂されています。ただ3番目の奥様とも離婚後も顔を合わすことはあったようで、吉田鋼太郎さんのお母さんが亡くなった時に葬式で再会しています。これまでに4度の結婚を経験してきた吉田鋼太郎さん、女性関係の派手な噂はまだまだあるようで、世間に出ているだけでも数えきれません。例えば高嶋政宏さんの奥様であるシルビアグラブさんを飲み屋でひたすら口説いていたり、妻がいる時に別の女性が自宅に現れ修羅場になったりといった壮絶なエピソードもあるようです。この女癖の悪さはプライベート時だけではなく仕事の時にも出てしまったようです。鈴木京香さんと舞台で共演した際、キスシーンで軽く唇を重ねるだけのはずでした。しかし演技に熱中してしまったのかどうかは分かりませんが、鈴木京香さんと激しいディープキスをしてしまって舞台裏で説教をされたのだという話もあります。また2017年3月に放送された情熱大陸で番組スタッフから、なんでそんなに結婚を失敗したんですかの問いに対して、結局浮気するでしょ俺がと平然と答えています。さらには奥様がいながら別に女を作ってアパートを借りて一緒に住んだと告白をしつつ、奥さんは我慢してるよ、いつか帰ってきてくれるってと当たり前のように話し、最終的には自分に魅力があるから相手は別れられないと世の女性を全て的に回すようなことを平然と言ってのけています。こういった世間の感覚とは違うところもある一定の女性にとっては魅力的なのかもしれません。花子と庵で大ブレイクした俳優吉田鋼太郎さん、実はテレビで見かけなかっただけで日本を代表するシェイクスピア俳優として有名でした。蜷川幸雄作品の常連であることはよく知られています。そんな吉田鋼太郎さんが共演歴のある藤原竜也さんと大喧嘩して絶交していた過去を告白したことがあります。しかも喧嘩の原因は女性絡みだというのです。トーク番組では吉田鋼太郎さんが仲の良い俳優として小栗旬さんや藤原竜也さんの名前を挙げました。蜷川幸雄さん演出の舞台で藤原竜也さんと共演しています。そんな吉田鋼太郎さんですが、過去には藤原竜也さんと2年間ほど口を聞かなくなるほどの大喧嘩をしたというのです。藤原竜也さん本人から聴取した説明によると、ある時早朝の5時ごろ、吉田鋼太郎さんら役者仲間が酒を飲んでいると、吉田鋼太郎さんに見知らぬ女性客が近づいてきたそうです。そこで藤原竜也さんが冗談で吉田鋼太郎さんに、またちょっかい出してるのと囃し立てたと言います。その後輩俳優の軽口に吉田鋼太郎さんは切れてしまったらしいのです。言い合いから吉田鋼太郎さんが、殴れるものなら殴ってみろと吐き捨てると、藤原竜也さんが殴りかかっていったそうです。その喧嘩は顔面の踏み合いにまで発展したと言います。その後藤原竜也さんは交際相手から、
相手は先輩なのだから謝るべきとたしなめられ謝罪したそうです。すると吉田鋼太郎さんは藤原竜也さんに歩み寄って強く抱きしめて謝罪を受け入れたといいます。しかし藤原竜也さんはその態度に逆に、なんだこいつと一層の怒りを覚え、仲直りには至らなかったというのです。その後吉田鋼太郎さんが一升瓶を持って謝りに行ったそうですが、藤原竜也さんは受け入れなかったといいます。そんな二人を見かねた蜷川幸雄さんが、もう仲直りしなよと間に入ったのだそうです。蜷川幸雄さんは自身の舞台に二人をキャスティングすると、1-2日で仲は修復されたとのことです。いかがだったでしょうか。今回は吉田鋼太郎さんのこれまでの経歴や私生活について深掘りしてきました。これまで数多くの女性と浮き名を流してきた吉田鋼太郎さん、4度目の結婚をしたとはいえ、まだまだその勢いは止まることを知らないはずです。演技に磨きがかかっているのは公私ともに順調だからでしょう。これからの活躍にもさらに注目していきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。この動画が気に入っていただけましたら、チャンネル登録、高評価をお願いします。